うございます。おはようございます。石橋さん、ダルゴナコーヒーってご存知ですか？ダルゴナコーヒー、はい、女の子とかに人気で、うん、YouTube とかでよく作ってるんですけど、女の子が作ってる、はい、へえ。それを今日作っていきたいと思います。ダルゴナ、ダルゴナコーヒー、はい、へえ、はい、コーヒー好きでしょ。あ、本当ですか。うん、こう作り方簡単なので、はいはい、やっていきたいと思います。はい。で、今日、まあ、料理系なんで、エプロン、エプロンを用意しました。これまだここに顔入るんですか？入りますか？あ、入ります。あ、入りましたね。なんとかいっぱい。これですね。あ、いいですね、意外と。でもこれ、普通ウエストに来るんですよね。これ、完全に背中なんですよ。ちょっとちっちゃいですね。OK、これで大丈夫ですか？はい、あ、大丈夫です。大丈夫ですか？はい。今日は、うん、あの袋を使ったやり方を準備しました。これを2枚重ねてもらって、はい、テーブル持ったことないこれを2枚重ねます。はい、はい、2枚重ねたらコーヒーの素、砂糖、水を1対1対1の割合で入れる。はい。で、そこに計量カップを。すごくないですかこれ。すごい、眼球ぐらいしかないですよこんなあるんですね。100円ショップに売ってた。100円だ、はい、入れるのが。ひどいことになった。全部入れますね。1、はい、です。砂糖、はい、これもうこうしちゃえばいいんだ。作ってもらっていいですよ。はい、ね、このもん、はい、砂糖を入れます。水、はい、これ2リットルだ。2リットルです、はい。2リットルね。はい。2リットルを入れます。おちょっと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 。おー。入れます。この中に入れば。玉がなくなるまで袋を出すもの。袋の中に空気を含ませ、閉じるってことは結べってこと？そうですね。これ結ぶの苦手なんですよ。これをね、結ぶのとかほどくのとか、2、3分振りの、はい、振り続けます。なんか強そうじゃないですか、これあ、割れる。しんどくなっちゃった。今で2分ですね。今あと1分、はい、重要ですよ。固定されるの1分もあれば逆転できますから最後の1分間はい、3分経過です。うん、いまいちわからない。できましたよ。これがダルゴナなんですね。はい、ダルゴナね。ダルゴナ、はい。じゃあ早速ついていきたいと思います。まずは氷をグラスに入れます。こんなもんかな、はい。中学校の時はね、これ1日1リットル飲みましたね。一食でね、ご飯食べながらガンガン飲んでましたね。それで伸びたんですかね。そうですね、3年間で30センチ。こんなもんか。これを
生クリームみたいにぐっと下に食べて、ここの端っこのところを挟んで、ここね、挟んで切ります。切りました。で、ここから、おお、おお、すごい、すごいじゃないですか、これ。これなんか美的センスが全然ゼロなんですけど、おしゃれ感ないっすね。まあまあ、でも全部出ましたよ。完成しました。はい、できました。すごい。混ぜてちょっといただきます。うん、ちょっと甘いんですけど美味しいです。コーヒーの風味もしっかりあるし、まあ、でも簡単に作れるし、なんかインスタントコーヒーで作ったとは思えない感じがします。じゃあ、食べっ子動物を食べながら、ベアって書いてますよね。クマなんですね、これね。クマを食べて、うん、美味しいです。でも俺大体ね、食べっ子動物は3枚ぐらいで非常に美味しくできました。はい、身長210センチのビッグマン柴田隆俊のチャンネルです。登録をよろしくお願いします。